さあ、まず2番の伊藤が先行1、中段は7番北村、現在8番手は1番元島です。2番伊藤マークは5番の加藤と8番は鈴木、中段7番北村、3番壁田のマーク、9番水野、そして後方から元島海溝が叩きます。吉田貴彦、地元両者が叩きました。さあ、ラインが西山から逃げました。1番の元島海溝です。最終1コーナーから1センター、中段は2番の伊藤、その外から7番北村、ここは3番手を取ります。さあ、すかさず3番手からまくる7番の北村、3番亀田、両名がまくっています。元島海溝をまくりました7番北村、追走は3番の亀田健一、そして3番手は2番の伊藤が切り替えまして、5番の加藤と8番の鈴木、4コーナー直線です。北村のまくり、マークは3番亀田、3番手から一気に追い込んだのが2番の伊藤拓人、内側が3番の亀田、外は5番の加藤。余裕がありました。中段からの追い込みが2番の伊藤です。元島と吉田、地元勢に逃げましたが、まくった北村と3番亀田、その外から追い込んだ2番の伊藤拓人、そして2、3着はこれは接戦です。勝ったのが2番の伊藤、2、3着は接戦です。外は5番の加藤、内側3番亀田、両名2着は接戦です。決定までは投票権大切にお待ちください。以上、第2レースの模様でした。ただいまから第3レースの選手紹介を行います。出走表の通り出走します。